これ誰がつけたの？危ないの、あんまり前行ったら。待って待って待って、危ない危ない危ない。おみくじやりたい。おみくじ？うん、おみくじ。おみくじじゃあやりに。でもあそこがゆいちゃんの地紙じゃなくて、一番近いし、いちごさんもあそこででも、人とかしてもらってない。ここはなんか本当に神社っていうか。